猫が一生に一度だけ猫の真実の線。猫は甘いものが大好きなくせに甘さを感じる。味覚がない雰囲気を楽しんでるにゃ。猫は一生に一度だけ人間の言葉をしゃべる。僕の話をちゃんと聞いてにゃん。猫のヒゲが全部なくなったら歩き方が酔っ払いみたいになる。猫は天国に行く前最後の任務があり、大好きだったあなたに一度だけお礼を言いに来る。今までありがとうにゃん。ちょっとだけお別れにゃ。猫が好きなご飯は生まれてから3ヶ月で決まる。生まれて3ヶ月間はとても重要な時期である。信じるか信じないかはあなた次第。